ございます。今日も元気に走っていきたいと思います。現在金曜日の8時35分ですね。今日はちょっと早めに、出ようかなと思いました。というのは昨日ですね、ちょっと名刺をお願いしてて、やっとですね連絡取り合って、まあ、急いでもらうような形になって、特にあのプレッシャーはかけてないんですけどね、まあ、どんな仕上がりになるか気になってみたいな感じで連絡をしたら、まあ、すぐ対応してくれまして、で、まあ、昨日データが来て、でその後も構成というか、すぐ作ってくれて、もう昨日の3時ぐらいにはできましたという話だったんで、今日ちょうどこれ走り終わったら9時過ぎになってると思いますので、ちょっと取りに行きたいなと思います。でとりあえずまず200枚作りましたので、まずその名刺が、なくなるようにちょっとまあ配りまくりたいと思います。でちょうどそこには QR コードが貼り付けてるんですけども、でその QR コードを見てもらうと、一応公式 LINE とか、あとまあホームページのねランニングページの方に飛ぶようになってますので、何を一体言っとるんやみたいな感じのことはちょっとまあ見てもらえるかもしれませんね。まあ、とにかく、そういうことやってるよというのをね、一人でも多くの方に聞いてもらえるように、ちょっとね、やっていきたいと思います。で、昨日、お昼ご飯を買いに、ホットモットに行きました。で、注文して作ってる間にですね、近くにある杉薬局の方に入ったら、まあ、面白い写真が撮れたな、まあ、写真撮っていいのかどうかわからないんですけども、ちょっとこっそり、写真を撮りました。でそれは何かと言いますと、サプリメントが並んでる棚があるんですけども、まあ、一体何があるのかちょっとまあ気になるというか、当然ですけども、もっと早くやっとけということなんですが、まあ見たらですね、まあそれは錠剤とか、まあ粉末系とかいろいろありますね。その中にまあグミがあるんですけども、まあグミの中でおっと思ったのは、一つザクロ味があったんですよね。でザクロ味のどんな色してんのかなと思って見たら、ちょっとやっぱ黒っぽいんですよね。ザクロってああいう色なのかなと思って、だから今回試作できた時のザクロ、まあこんなもんかという感じで、ちょっと安心したんですよね。でまあこう手に取って、まあ原材料のこう見てみたら、やっぱりメインは砂糖なんですよね。ですから砂糖の塊を食べてんのと同じような感触になるわけですね。でやっぱりこう砂糖ね、もう体にあんまり良くないというか、まあ少々ねちょっとだったらいいんですけども、でも
大さじジュース5杯に対して白砂糖というか砂糖が大さじ2杯っていうのはだいぶ濃いと思うんですよね。でしかもそのジュースにもまあいろんなものが入ってるわけですから、甘味料とかね、添加物系が。だからグミジそのもの自体はそんなにいいもんじゃないんですよね。ただ食べやすいというだけで。で今回まあそういったいろんなことを考えて、フローラフィットネスグミは黒糖をベースにしていますんで、多少やっぱ砂糖はね入ってるんですけども、ほんのちょっとです。ベースは黒糖なんで、ですからまあミネラルとかオリゴ糖とかそういうことを考えると有効成分の方が、まあ、メリットは多いということで、まあいいグミが出来上がるんじゃないかなと。もう一つ良かったのは、バーッといろいろ並んでるんですけども、一つの棚というか空間だけ全く商品がなかったんですよね。これなんでこんなここ空いてんねんと思ったら、子供用の子供向けのそういう鉄とかビタミンとかカルシウムとかっていうサプリだけがですね、商品が品切れしてたんですよね。こんなにいっぱい並んでて、たまたまかもしれないんですけども、子供向けの2つのこういう棚が全く商品が置かれてなくて、売り切れみたいになってたんですよね。ですからやっぱ子供向けで、1つだけ何のやつだったか分からないです、大人向けというか普通のサプリも1つだけ品切れになってたんで、回収したわけではないと思うんですよね。ですからやっぱ子供向けに対するそういうサプリメントは結構需要があるんじゃないかなと、まあ一つの事例なんですけども、まあ、それだけを見て100とは言い切れないんですけども、やっぱりこう子供向けの何かっていうのは、まあ食しやすいというか、そういうことになってるんじゃないかなということがですね、まあなんとなく、これはなかなか期待感があるなというふうに思ったんですよね。ただなんせね、製造ロットが多い分めちゃ金額がするんですよ、最初の。だからそれをまず何とかしないといけないので、まあクラウドファンディングという形で先行注文を受けて何とか負担を減らしたいなと思ってるんですよね。であとはもう直接ね営業かけていくんで、まあ調達プランみたいな感じで、まあ富田林限定の調達プラン、調達グミをですね2パック購入してくれたら、まあジュニアの、レッスン1時間半もう受けたい放題だと、どんどん練習来てくださいと。ただまあ富田林在住やと、まあ、その他はちょっと別途、相談という形でちょっとやっていきたいんですけども、やっぱこうグミ食べてるだけでは当然ね、改善はするんですけども、改善に十分な期待はあるんですけども、じゃあ 100% かってそうじゃなくて、やっぱ運動することも大事なんですよね。ですからまあいつ来てもいいよという状態を作って、でなおかつそのグミも食べてもらって、でお腹空いたと、でしっかりご飯を食べてもらって、
そういうね、ちょっとこう生活リズムを作ってもらえたらいいなというプランをちょっとまあ用意しました。ですからまあもう新着のホームページの方にはそのプランが出てると思うんで、まあもし戸田林に住んでる知人や友人の方がいらっしゃったら、とりあえず子供を対象にそういうプランをちょっと作ったということですよね。あとはどれくらいの人たちに知ってもらうかが大事なんで、まあ、そんな感じのことを普段レッスン以外でやってるわけですね。で、今日はもうこれ終わって走り終わったら名刺取りに行って、でそしてそのまま、送迎ですね。今日はジュニアちゃんは宮持ちの送迎行って、でレッスン頑張って、でその後レッスン終わり5分後にですね、ちょっと1時半までZoom の面談があるんで、打ち合わせですかね、ハイタッチの、まあいろんな今後の展開に対する打ち合わせがありますので、まあそれを1時半までやった後、まあお昼買い出し行って、もしお昼買い出し行った時にちょっとこう保護者っぽい人がいたら、ちょっと渡していくと、名刺を配っていくと、スタートをさせていきたいなと思います。今日の天気はこうやって外に出ればあったかいんですけど、ちょっと朝一出勤の時と、まあいつものようにブログを書いてる時、資料をちょっと確認してる時にちょっと寒かったんですよね。まあでもこうやって外に出たら今日はあったかいんですかね。これぐらいが一番いいんですよね。なんか大谷翔平さん問題、いやいや大谷翔平さん問題というか水原問題なんですけど、なんかこうニュース見てる中でどんどんその一平ちゃんの悪質的な感じがですね、だんだん表沙汰になってきてるんじゃないかなと思うんですよね。まあ、以前は状態がね全く分からない中で、まあ私も含めて、まあ、大谷翔平もいやそのことに絡んでるんじゃなくて、まあ、ちょっとこう管理体制がうまくなってなかったんじゃないかなっていう、だからアクセス認証とか考えるとひょっとしたら、まあ知ってたんじゃないかなと、賭け事をやってるとかそういうことじゃなくて、まあ知ってる中で、まあなんとか助ける気持ちで、対応してたんじゃないかなっていう、ち
ちょっとした思惑はあったんですけども、だんだんこうニュースが、まあ、事実が分かってくる中で、その水原が相当なこう悪やったかもしれんと。というのは多分あのエンジェルスでしたっけ、アメリカにこう移籍するときに、じゃあどうやってその銀行を使うんだと。でその銀行を使うときに、まあ、契約をしに行くんですけども、まあ、どうしてもその外国の外国資本の金融機関というか、もう本当にアメリカの金融機関に行くと、契約するときに結局やっぱり通訳が必要になってくるんですよね。でそれを、まあ、水原が担当して、で全ての、まあ、パスワードとか全ての情報をですね、まあ、入手できる環境にあったと。でそれはまあなるほどと。やっぱりこうアメリカの銀行窓口口座作ろうと思ったら、まあ、そういうこともあるなと。ただ本当によく知ってる人は、あの日系企業に対してその口座を作っていくと。そうすればあの窓口も日本語が話せる、日本語がしっかり対応できる、契約締結ができるんで、まあ、大谷翔平自身が直接関わって、直接というかあの本人のみが直接契約できる環境にあったと思うんですけども、まあ、それができない環境があったと。だから通訳がいることになって、まあ、水原が担当したと、まあ、そういう経緯があったで、今話題になっているのは、もうそもそも水原は大谷翔平の、通訳として担当になった時からもうそれを狙ってたんじゃないかと、まあ、そういうちょっとこう疑惑が出てきてるんですよね。そもそもなんで日系企業に行かなかったのか、あえてそのアメリカの金融機関を使うことになったのか。でエンジェルスの契約はやっぱ年俸制というか、何年間でいくらみたいな契約やったと思うんですけども、ドジャースになった瞬間に契約の更新というか、その報酬、まあ給料ですね、まあ、それが分割されたと。そうするとですね、まあ、税金とか、まあ、いろんなことをわーっと引いていくと、まあ、銀行の中にはあんまり残らなくなって非常にまずいと。足りない、水原一平の掛け金に足りない。そこで、まあ、バレたというか、残金が不足してきてる可能性があったわけですよね。残金に見合わない掛け金というか、まあ、それが結局、まあ、違法、その地域では違法であるということと、あとはまあそういう銀行自体に残金がやっぱりこう掛け金に見合わなくなってきたという感じのことがですね、全部重なって今回世の中に出ることになったっぽいんですよね。で今なんかまたその大谷翔平のことを、まあ、ディスったと。大谷翔平もカランなんちゃうんかみたいな、それを言ったやつ何言ってんねんみたいな、逆に炎上してるみたいですね。だから私は単純に、まあ、大谷翔平もちょっとこう賭け事するかしないかとかそういうことじゃなくて、管理が甘かったんちゃうかなっていうね、
そんなことあるん、ありえるんかっていう話はしたんですけども、まあやっぱこう事実を知っていくとなるほどなと。だから海外で働いてて海外で銀行を作った人だったらね、分かったと思うんですよね、このこと。でもそう、作ったことないんでね、だからあんまり、まあ、いろんなこと言うなということやと思うんですけども、まあ、今回もなんかあの YOSHIKI がなんかドジャースの国旗、国歌斉唱というか、なんかピアノ弾いたんですかね。その時になんかもう一人の日本人選手、名前なんて言うの、高橋選手っていうんですか、に対して大谷を見習ってみたいなことを言ったんですかね。なんかそれが物議をかましてるみたい。いちいち物議があるんですね。まあでも誰もがやっぱり大谷選手を見習うべきですよね。まあ今回ちょっとトラブった原因はひょっとしたら本人にも何かあのちょっと管理体制に不備があったからそうなったのかもしれないですし、ただやっぱり野球に対する取り組みに関してはやっぱ他の競技の選手も世界を狙う選手たちはやっぱ見習うべきだと思うんですよね。だから何を見習うかっていうのは裏方を知らないんで、でもやっぱりこう YouTube とかで流れてくる配信、あの大谷選手がコメントを言ってる配信があるんですけども、やっぱなんか響きますよね。あの WBC の時も憧れるのはやめましょうみたいな、ああいう話もグッとくるし、まあこれからどうなっていきたいというか、これまでもそうだったかもしれないけども、いかにこの信頼たる人間になるかと、これもやっぱり心に響きますよね。あとはそういう目標達成シート、ゴミを振らうこととか、まあ礼儀を尽くすということとか、まあそういったことすべてね、なんか響くと思うんで、まあそれは見習った方がいいと思うんですよ。でもそれを言っちゃうと物議、炎上寸前みたいな、もう何でもなんですよね。だからまあ有名人になりたいという気持ちはね、みんな持ってると思うんですけども、なったらなったでもういちいちですからね、あれ言ってはこれはこうちゃうんかみたいな、なんかすればなんかやっとるなあいつはみたいな感じになるんですよね。でやっぱこう失敗は嘲笑いたくなるし、自分は優れてると思いたいから周りをちょっとこう周りに対してマウント取ってみたりとか、まあいろいろあるんですよね。毎日自分のために1ミリ成長頑張るしかないんですけど、これもなかなか大変なことですよね。
いろんな話が今ねちょっとずつ進んでるんですけども、結局最後はやっぱお金のとこなんですよね。まあこれはもうなんとか頑張るしかないというか、まあちょっと空き時間を使ってね、しっかり前に進めることができたらいいなと思ってます。カエルが鳴いてんのかな。今んとこ花粉症はまあ鼻水がたまにね鼻がムズムズするとかあるんですけども、今のところ、毎年ねなんかもうよりはまあマシなんかな、どうなんすかね。まあなんとなくマシやと思うんですよね今のところ。まあでもね、もう全てが予備軍なんで、いつどんな病気を発症するかも分かりませんし、まあ、それは大人も子供も含めて今は元気かもしれないんですけども、やっぱこう学年が上がれば上がるほどストレスがねやっぱり来るんで、今は全然感じてなくてもやっぱ学年が上がれば上がるほどやっぱ来ますからね。だから予防をねとにかく今が今の段階からやっとかないと、体がやっぱりね資本ですから、ここが効かなくなってきたら、まあ、どんなにお金持っててもどんだけ頭は良くてもですね、体が動かんかったらもう元も子もないので、やっぱしっかり予防だけはしていかないといけないですよね。だから今も食べ物も全部そうですけども、日本って結構塩分高めなんですよね。アジアの中でも上位に入るぐらい塩分がやっぱ高いんですよね、いろんなもの食品に対して。まあ、美味しくしようと思ったらやっぱり何か味付けするんで、どうしてもそうなってくると思うんですよね。だから、まあ、意外と不健康っぽいものが多いんですけども、もうそれは避けられないと思うんですよ。で自分もやっぱ1年半ぐらい、まあ、ちょっとしたグルテンフリーみたいなのをやったんですけども、もう大変なんですよねあれ。守ってやろうと思ったら本当に何にも食べられないというか、いろんなものを選んでみたいな感じになってきて、で意外とそういうもんって高かったりするんですよね。だからもういちいちこういろいろがめんどくさいんで、やっぱこう続けられない。だからまあ受け入れながらやるしかないんですけども、ただその分健康的な何かもやっていけばいいと思うんですよね。まあ例えば食べる時に順番をちょっとずつ気をつけるとかね、まあこうやって走ったり運動したり、まあプロテイン飲んだり、まあそういうサプリメントを食べたりね、まあ、そういったちょっと健康的な何かもしっかりしながらですね、まあ、トントンというか半々ぐらいの感じでいけば普通の元気でいられると思うんですよね。ただやっぱり今もすでにちょっとこう体調悪い人なんかはちょっと気をつけていかないと、その比率をね
健康的な生活 60%、 まあ普通に何かいろいろする 40% とかね、なんかそういう感じで比率をちょっとずつこう健康的な何かに対して比率を上げていかないといけないんで、でもそれもやっぱり続けるのがもう本当大変ですよね、ほんまに。好き好んで例えばまあグミ食べたい言うたって砂糖食べてんのと同じやから、ストレスはねまあたまらん、美味しいもん食べてるんで、好きなもん食べてるんでメンタル的にはいいんですけども、実際体にとっては非常に悪い。ちょっとだったらいいんですけどね、中身調べたら結構な量なんで、やっぱ不健康なんですよねあれ。まあ、何でもそうですよね、醤油もちょっとだったらいいんですけどね、それはもう1本飲み干したら体に悪いはずなんで、ちょっとだったらいいんですけど、ちょっとじゃなさそうなんで、あー逃げた、まあ、亀が顔出してたんですけど勢いよく逃げていきましたね。今日のパーポットマウンテンもちょっとまだ白がかってるんで、黄砂の影響はあるかもしれませんね。雨がこの辺に隠れてるんですよ。そろそろハードワーカーも睡眠トレーニングがいるんちゃうかな。ここね、あっち行ってこっち行って、濁ってますね。よし、なんか今日やたらゴミが多いですね。なんかそこままと捨ててるんですよね、ゴミを。ここにもなんかこういうゴミがありますね。まあでも捨てたらダメなんですけども、まあここのあの河川敷には公園をねちゃんと管理してくれてる人たちがいるんで、まあもうすぐ車がバーッと通ってくるんですよね。でそういった方々がやっぱ拾ってくれるんで、今んとここう綺麗なんですけども、だからといってゴミを捨てて帰ってはいけないと思うんですけど、さあ何時ぐらいかな、9時10分とかぐらいですかね。だからちょうどやってんのかな、何時からやってるかちょっと見てないんで、でもまあ9時ぐらいからはやってると思うんですけどね。あとにかく地道作戦しかないんで、
よし、はあ、なんかあの日本トリムさんの方からもちょっと連絡があって、今週ですかね、先週か、紹介した会社さんのところで30人の、まあ、勉強会をやりましたと。なら5台か6台ぐらい、まあ、注文がありましたみたいな感じでしたね。30人5台、この間40人ぐらいの規模で6台か、まあ、そんなもんなんよね。でもう一回今週土曜日、30人規模のセミナーね、今紹介してるんで、勉強会を紹介したんで、まあそこでも、まあ、大体5台ぐらいですかね。まあそんな感じで、トリムの商品も少しずつですけどね、まあ、浸透していってる感じがしますね。ということで、ちょっとこれから名刺を、買いに行ってですね、腸活プランスタートしていきたいと思います。それでは。